ございます。おはよう、遅刻？すいません、土の中に7年ぐらいいて遅れました。いやいや、どういうこと？やっと今日から出て、今日からエンジョイだ。いや、全然意味やから、仕事してくれよ。おはようございます。おはよう、遅刻？いや、あと1週間ちょっとなんで、少しぐらい遅刻してもいいかなって思って。いや、なんかさっきから何それ？もしかしてセミの話してる？ミンミン。ミンミンちゃうねん。おはようございます。おはようございます。遅刻でございますか？朝からベランダで泣いてたら遅れました。まだセミネタ続いてるんですね。住人にめっちゃ怒られて、もう大変で人んちのベランダで泣いてたんですか？声量には昔から、いや毎年自信があるんですよ。去年ものど自慢大会で準優勝しましたから、セミだけにね。セミ優勝？セミーミー